じゃあそのような戦争が起こると二番目は戦争ではなく天から火の塊が落ちてくる私はこの立場を取りますゃんでしょうかここに見ると 戦争というものは一つも入ってないわけですね。神様、戦争のことを言うときには、いつも相手があります。戦争を片っぽだけする国はないわけです。日本が戦争を起こすならば、ば相手があるわけです。相手のない戦争はない。 それが相手がない戦争があるならばガシアンです。アメリカとするか、中国と戦争をするか、必ずその敵相手があるわけです。しかし、この本部を見ますと、どっちがその戦争の相手なのかその相手がないわけです。あそして、それを無理やりに見つけるならば、天使たちとこの地、敵となるってことで。それはちょっとおかしい。 天使とこの市上が敵となりリるんですか天使とこの海が敵となりますか天使と川側が敵となりますか,ますかこれは2つの国というのが見つけられます。なのでどうやって核戦争だと思う私は戦争としては思っています。私はこう思います。天使に命じて、 神様が何かの理由目的があってこの地上と海と川が何が何が何がこが何を打ったことはありますか。あります。ソドムとが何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 がが何がが この同性愛っていうものを嫌いました今このようなメッセージを韓国で語りますととても危険にさられますもうちょっと過ぎると僕先生たちがこのようなメッセージを語れなくなりますイギリスでは どうせが罪だということを言って警察に捕まれたタイされた僕ン、それもてかし。ボクシングした。いればなかれもてかしじゃにほんで、そのような僕説教すると新潟警察ほうにつかすなわ。 じゃあ奥様どうしますか警察ケンチョウケイサツニないタイにを。サレメッセー。ジしますかで,でなければ聖書通りに課題課刑務所に行きますか상상これマスカ。チの話ではありません実際ヨミノチヨ起きてヨミことヨミノチすミノチヨミノチ なぜ当然、愛を神は嫌い上がるんですかこれは神様の方法ではないので神様は人間を創造した時にそのように作っていないと男を作る女性を創造したと互いに愛し合うように作りました。なぜ男の人と結婚するんですか 이봐, 아메리카 보세요. 아메리카는 벌써 아메리카 모스네. 남자하고 어덕코도? 남자가? 어덕코가? 결혼합니다. 결혼되니다 웨딩 마쳇. 딴딴따단. 결혼식입니다. 딴딴따단. 신랑 입장. 신부입장에 남자가 들어옵니다. 신부. 유저저도 남가 들어옵니다. 여러분, 앞으로 는며느리가 다가라 미나서의 어여매さ가 남자가 며느리입니다 어덕코 이날 가져세요. 여기 애가 입양되면 そしてここに養子として子供するとそれそして男性に対してお母さんと呼ぶしかないんです。お話になりますかなぜ神様これを嫌うんでしょうか想像の目的に違反することだからです。なぜ人々はなぜこんな変なところで快楽を求めているんでしょうかよく聞いてください。 堕落したからです人間が堕落しますと絶対にああ好きで好むべきものじゃないものを好むようになります。このこと理解できますかこれは神様が作った方法ではないんです。じゃあその理由でそのムとに神様が火をぶちまけたんです。 私は全世界で一番悪い国がどこですか。かと私います。アメリカだとます。はアメリカだと答います。なぜ悪いんですか。す。アメリカアメリカは全世界にす。性愛を合法化いす。る働きをかけているからです。ソドム困らでとす。そメもといます。アい そのアメリカに火が落ちるでしょうこの日を必ず受けるでしょう。そして残りの3分の1というこれをどう理解すべきですかこの3分の1という数字はどこから出ていますこれを理解するためには目主力12章に行きます。 4年目視62章3節と4節を一緒に読みます目6章3節4節。3枚また別の印が手に現れた美を大きな赤い竜である七つの頭と十本の角とを持ちその頭には七つの冠をかぶっていた その王は天の星の3分の1を引き寄せるとそれはを地上に投げたまだ龍は子を産もうとしている女の前に立っていた彼女が子を産んだ時その子を食い尽くすためであったここに龍が登場しますこの龍はその王尻尾尾尾ですね じゃあ天の星の三分の一をダラクさせたんです。日本語で言いますと天の星。天の星の三分の一。この天の星っていうのは天使たちです。天使の三分の一が。 あ堕落しましたどこに行きましたか彼らが堕落したので地獄に行ったんですか聖書では地獄に行ったと書いてありますかどこに行きましたかじゃあ読んでみて答えててじゃあその天使たちが堕落してどこに行きましたか答えてみてください天使たちこの天の星の3分の1を引き寄せるとそれらを地上に投げた どこに来ました、地上に投げつけられました。この天使たちは地上に来たのです。本来どこにいるべきですか天にいるべきです。だから天の星。うん、天にいるべき天使たちが堕落して地上に。この地上に投げたということは 地も海も川がもも太陽も星も月も全部含めたことがこの地上天にいることができず地上に追放されましたじゃあ10分残っていますのでボール じゃあ何をしたんでしょうかこの堕落した天使たちが地上に出て何をしたんでしょうか彼らが堕落して良い天使となったんでしょうか違いますね。この天使が見つかりたちが堕落してキシンって言って神々の子です。 韓国では鬼っていう字を使います。神様っていう時の神という神私<の><神>たちの韓国語ではこれは別の言い方をしています。この鬼っていうのはもともとは天使だったんです。そして地上に来て 自分が神だと。人々を騙しました。じゃ、人々を騙したのです。ですだから、月を神として。まあ、太陽を神として。また、星を神として。 エジプトへするエではペアムルシニラは太陽神がありますまだ星を神としている国がバビロンでは月を神としましたそれで地上にも土地にも海にも川にも神がありますそ、ね、れは天から落ちてきた堕落した 天使たち使じゃあカリの数がいくつ全部天使がたらくしたんですか ?3 分の1だけがたらくしたんですかじゃあ見てください。じゃあ神様がどのぐらいの数字で打ちますか ?3 分の1だけ打ったのです。シト海と川トと 天の太陽を突き堕落した天使たちが礼拝を受ける堕落した天使たちの祈りの家を神様は討つのです人のを持ってそれらを討つのです 神様を信じないでこの世の神々を拝んでいるところ彼らの神殿に行ってみますとこう立てていますそして何かを叩きそして参拝をする祈りの家をしているのですこれは嘘の神々 これは悪魔。天使。堕落した,天使,落した天使。注目してください。なぜこれを打つ必要なんです問題はこれなんです。神様はこの地点こをで、なぜこれらを打つ必要があったんですかその理由は妄セの出エジ得た時に。 モーセは何個の災いでこれを打ったのです。10個の災いで打ちました。その10の災いに、一つ一つはエ,エジプトの神々だったのです。あってますか聖書はこう言っています。 私がエジプトの神々をパスする。神様ご自身がそうおっしゃったのです。なぜパスするべきなのか。なぜ打たなきゃいけないのか。ですね、その理由がありました。その理由は、このエジプトの神々が神、神様の民らの,この首を縛っていたからです。 だから神様は神のために大人をつくりたいと言いました。彼らを助かる。その神々を撃つ必要があったのです。日本人たちを,たちを神様の見舞いに集めるために絶対に普通にはできません不可,不可能です。彼らの首を 彼らがっているので皆さんよく聞いてください。皆さんが天のトラフトをイエスをいくら伝える絶対に彼らは教会に来られません。なぜでしょうか彼らの首を握っているのは日本の神々ですから。じゃあ彼らを神のところに来させるため彼らの首を握っている。その 日本の神々を神様が打たなければならない。だから、日が来るのです。皆様んは、どう祈りますかガが落ちることを祈りますかヒが落ちないように祈りますか日が落ちるべきなんです。皆さんが手を上げて祈る時、日を落としてください。

자, 다시 알아들하라서 아, 이래서 주십시오. 이 시간 딱삼 분만 기도하겠습니다. 자, 삼분 단계 인어리 마셔. 손을 앞으로다 표시. 여러분, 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 この日本の魂を縛っている日本の魂を縛っている日本の神々を撃ってください主よ火を落とし彼らを撃ってください을을日本の魂たちを救い出してください,ういうみ,みんな一緒に祈ります 일본의 가미가미님 명이 너희 모든 일본의 신들에게 명령한다.すべての日本の神々に命じる. 예수님의 이름 앞에 무릎을 꿇을지어다. 예수님 민안의 앞에 힐에 무세. 아멘. 예수님의 일 앞에 무릎을 꿇을지어다. 예수의 민안의 앞에 힐에 무세. 아멘. 하나님의 불로, 하나님의 불을 내려 주셨어. 火を落としてください日本の魂を握っている日本の神々を撃ってください日本の魂を救い出してください,のい,ださい神の国に入ることができるように神の国に入ることができるように火を落としてください火を落としてください